い、あっと右です、これで抜きました、井上直弥です、チャンピオン、あっと消えた、あのワンツーボディーストレートで一気にチャンピオンを後ろに下がらせました。その警戒心は川島さん、もうこれチャンピオンです、はい、ワンツースリー、フックの乱れ打ちです、おっと角度を変えての右バッターから左のダブル、第1ラウンドからこのコンビネーションの多彩さを見せます、右を打ち下ろしていきます、そして左からダブル完璧ストレート、ボディフックです、いや一気にこれは勝負に出てくるんでしょうか、井上尚弥読んでますよね、あそれも見えてる、見えてます、ね、ボディストレートから左のボディへ、そして左のストレートも伸ばしていきました、井上尚弥、さあ井上のディフェンスも完璧じゃないでしょうかね、そうですね、特にボディが切れてしまって今下にフェイントを入れると全部もう丸々状況になってますから、はい、非常に鉄板のチャンピオンを捉えています、高田翔太、右から左、あそうですか、それをさせてないわけですね、右から左ボディ、これが、はい、という、あ右のストレート、ロングの右のストレート、これ村田さん かけられないんでしょうね、チャンピオンがするのね、そういうことですね、右、ワン、ツー、スリー、フォー、強烈な井上のパンチです、左アッパー、ロングアッパーです、ガードの下からワンツー右のストレート、ガードの上からでもチャンピオンが下がる、左を差します井上尚弥、深を言わせずにワンツー右のフック、井上尚弥の右のフック、ダウンを奪いました、ダメだー、やりました、井上尚弥ブロックしているので、まあ、さほどダメージっていうものはないと思いますね、はい、井上選手はレースさあボディーから左一瞬コース、もう本当にあの気持ちが強く出てますね、そうですね、はい、いや両者が左のボディー、ああ外鉄道内、音が効いた、これは効いている、これは効いている、ボディが効いている、さあ前に出て井上尚弥が詰める、つなげていこうというその指示です、はい、立本慎吾アナウンサー、で上飛んできますからね、そうですね、クラブさん、さらに右左、ここは井上の連打、コーナーが下がっていく、効いたからといって下がればもう、はい、井上尚弥は的確にここはさばいていきます、そして左のボディさらにいく、あちょっとこれは効いたか、これは効いたか、そうですか、そして相手に打たせて、はい、そしてカウンターを取っていけと、なるほど、そういう指示が出ています、はい、今のラウンドを続けていこうという声が飛んでいました、はい、そしてまた前に出ます、河野が前に出てきた、左のフック、井上の左、さあ効いてますね、河野公平は立てるか、河野は耐えられるか、ยกสิบมาแล้วโต้ตลอดหมายตอนนี้ลุยอีกแล้วลุยนะครับการจะเก็บไม่ได้ในช่วงนี้ครับอ้าวสู้ได้เหนียวแน่นนะครับโอ้โหเพชรบางบอลหัวใจดูจิตหัวใจครับเกินร้อยครับโดนโอ้โหโดนโอ้เป็นพายุบูแคมแล้วตอนนี้อ้าวเอาแล้วครับไหวไม่ไหวครับไม่โอ้ยเอียงแล้วนะครับแหมเอียงแล้วครับเอาเลยครับดูกันเลยเอียงเอียงวัดเอียงวัดครับลงเลยนะครับลงเลยโอ้โหโอ้โหนี่แหละครับยกนี้โดนเยอะครับเอาละครับไม่รีบลุกครับดูสภาพไม่ไหวนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับแต่ต้องยอมครับว่าลุ้นกันมา9ยกนี่ทำให้เขาเหนื่อยเหมือนกันนะさあ第1ラウンドまだ1分間です、今度は左ランキング2位フィリピンのマンシュを追い込むか、今日は非常にあのパンチ切れてますね、ガードもしっかりしてますね、井上、はい、さあ第1ラウンド、あるいはいきなり第1ラウンドで王座決定戦です、降りてきた、あショートの右を合わせます、そして右入れ替え左、有志城この第2ラウンド出してますね、はい、赤コーナーサイド、井上サイドは鈴木アナウンサーです、決定戦に無駄がないですよね、非常にいいと思いますね、あるいは何か完成された、そんな井上の姿が、おお最初の分を右で奪いました、井上尚弥、マンシュは立ち上がれるか、避けたと思ったら
ってるっていうところもありますので、そこはやっぱりね、これしっかりガードして、そう話していました。ここも接近戦からボディー狙い始めた。ボディー効いてますね。残りはあとは1分10秒。ここで井上、ここでパンチまとめたいですね。今日のあの井上選手非常にガードがいいですね。このそのイメージという、そのイメージを受けた。ここは少しうまく井上が距離を取って繋げていきたいという話をしています。中コーナーサイドは鈴木アナウンサーです。さあ、そして本人の中では一つ今回見せられるのは打ち抜く右、その右のストレートが出るかの内容によっては次世界と、そんな言葉をしています。話しています。はい。世界に行ける内容ですよこれは。そうですね。そうすると史上6戦目で日本人が世界を打ち抜く、これは最速。さあ、第5ラウンド果たして。ノックアウトというシーンがあるか、それをうまくさばきながら井上出てきたところにうまく右を合わせます。キーター、ここでまとめる左、井上がさ巻いてた、井上の上が巻いてる、ロープを背負わせる、連打が続く、さらに右、残り30秒切ります。井上の上が出る、ストップの右が、さらに右が出る、マンションを下がらせる、井上尚弥、世界に向け、5ラウンド、3位にダッシュを重ねる、ここでレフェリーが試合を止めました。優位に立っています。さあ、まずスピードということですが、ボディーパンチのスピードはもちろんあります。今度は右ストレートが左に返し、出ますね、力が入っています。力が入っています。思ったほどディフェンス、はい、危ない、左から右、井上尚弥、ナイスボディ、圧倒しています、井上尚弥、ナイスボディ、崩し倒れた、いや強烈なボディですよ、すごいボディ。さあ、あとは決まったか、立てないか、はい、どんな状況でも高い集中力を持ってやること、そして自分のボクシングというのは今日は皆さんに見てもらえばいいと話しています。得意の左フックは浅かったか、空を切ります、左ジャブから右ボディ、あっとボディが効いた、背中を抜けてしまいました、オマヤオです、右の溝落ちあたりのストレートボディ、そうですね、非常に目もいいですね、右のフック、よろめいたオマヤオ、お前はなんか今こうずれるのがよくわかるんですけども、はい、右やっぱか左追い込んでいきます、左のショートフック当たった、ここで打ち合います、左得意のショートフック、逸材ですねこれは、そうですね、右やっぱ、いや素晴らしいボクシング、これも外した、右ボディ、ただそういう意味では山内さん対応しているということなんですよね、そうですね、やっぱり僕らみたいなプロの選手、そうですね、上位の打ち分けも素晴らしいですね、はい、左ボディ倒れ込んだ、これほどないほどの角度で決まりました、これはもう動けないだろう、パレナスの印象というのはやっぱり一発ありますね、一発ある、踏み込んで打ってくるパンチに関しては、はい、左、はい、アームの上からですが、うわ、ものすごい力強い、また右が入った、痛めたはずのその拳、帰ってきたその証、立ち上がりますが、またリラウンド、ワンツー、左再び、またしても2ラウンド、さらにはパンチ力、もうあらゆるテクニック兼ね備えている日本、あっと接近してきました、リングから2人、まあ、今回あサウスポーで構えてきました、この試合に備えてサウスポーのトレーニングをたくさん積んでるみたいなので、そうなんです、左ストレートだ、さらに面白いボクシングを見せてくれるんじゃないかな、左フックだ、フックと変えてるんですかね、井上さん、第3ラウンド井上左フック、効いてますね、通します。
ますリカルド・ロドリゲス。井上は一気にいった左から右のストレート接近戦に左引き、これも2回目のダウン、2回目のダウン。 WBO ではセリーノックダウンは採用されませんが、さあ立てない、強い、あまりに強い。右だよ、何かこの一撃で全ての流れを持っていく、これがモンスター。パンチ力が違いますか、チャンピオンのパンチが強いね、はい、一発一発の重みがこの音から来たり、なんとか勝った。慎吾トレーナー話していました、はい、そして井上選手の表情ですけれども、はい、トレーナーお父さん、あ、右極東日本で怪物がモンスターライトがこの場合を突き刺さって左のボディーが倒れた、膝を突き刺した弱いボディーを、さあ左のボディー、もうその時は近いかもしれない、このボディー、あー、ただしかし、ワンボワイを立ち上がる、世界を見てくれ、これが日本の主砲、ボディー、止めた、止めた、止めた、これが日本の世界最強、井上尚弥です。